藤谷蓮次郎です。1980年代傑作アルバム全曲紹介トークのシリーズ第6企画、今456という企画が一緒に動いておりますが、第6企画としては我が尊敬するソングライターでありパフォーマー、シンガーでもあります伊藤銀次さんのベイビーブルー取り上げております。ベイビーブルー、でこの方もだんだん終盤に差し掛かってまいりました。また1曲取り上げますが、その前にお願いをしておきます。私のこの動画記憶旅行、初めてご覧になったという方、それから今まで何度かご覧になったけれどもまだチャンネル登録をしていないという方はぜひともチャンネル登録の方をお願いいたします。それからチャンネル登録をもうしているという方、それからこれからするという方含めてですけど、ぜひともいいねの方を見終わった後に押していただけると私としては励まされますので、ぜひとも励ますと思ってよろしくお願いいたします。それでは参ります。今日取り上げる曲は Just a Little Love、 Just a Little Love、 Just a Little Love って歌ってますけどね。小泉長一郎さんが詩、初めてとかここでしか見ないお名前かな。で曲と編曲はもちろん銀次さん、まさにその人です。銀次さんご自身でやってらっしゃいます。この曲ですが非常にチャーミングな曲です。前に取り上げました、このアルバムでいうとプラネットガール、それからこのジャスタリトルラブの2つが一番こうチャーミングな恋愛関係を歌っていて、それも銀次さん、まあ、あまり強調してもしょうがないんですけども、このベイビーブルーを出している段階で、まあ、ロックシンガーとしてデビューする、もともとデビューされてたわけですけどね、改めてデビューされて軌道に乗せていこうということを考えたときに少しお兄ちゃん格になるわけですよね。おじさんは言い過ぎだと思いますけど、お兄ちゃん格ではあるわけです。でその人から見て、その年下の女の子たちの、まあ、決して暗くならない程度に、まあ、ちょっとナイーブなところもあるポップな恋愛、非常にスピーディーで明るい曲です。詩は、例えて言うと伊藤銀次さんのファンの方とある程度被る、私もそうですけど、ある程度伊藤銀次ファンと被る佐野元春さん、もともと佐野さんと銀次さんの関係性って非常に強いからそうなるわけで、さらに間にというか三角形の頂点にジュリーを置いてもいいわけですけど、その、佐野元春さんで言うと It's Alright とか次々にこう印象的なフレーズを並べてって全体で言うと、よくわからんのだが、なんか都会の生活で疲れたというか少し打ちひしがれるような体験があった男の子女の子に、いや大丈夫だぜ、全然平気だぜみたいなところから励ましてる歌に私には聞こえます。この恋をちょっぴりウィズユって言ってますけど、くどく歌としてはすれ違う約束のハートとかから始まりますからね、一方ワンフレーズワンフレーズ一行ごとのフレーズが決して意味に簡単に着地しないようにドライブ感をかけて浮遊させていくというタイプの詩の使い方、その辺がこの Just a Little Love の聞きどころで、今音源で言いますとなんかライブで歌ってるところも収録されてるみたいですね。CD なのか配信だけなのか分かりませんが、ここで非常にポップでスピーディーなもの、一番スピード感のあるのは多分コングラチュレーションという曲だと思うんですが、チャーミングでポップでっていうことになるとプラネットガールとこの Just a Little Love で、この2つのこの Just a Little Love でスピーディーでポップなところがあった後、最後に必須の、まさに銀次ファンの涙を誘う名曲が最後に控えています。この Just a Little Love、 短いポップな歌ですが、これが1曲あることによって次加速して最後の歌の切なさが際立つという役目もしているように思いますが、皆さんどうお聞きになるでしょうか。私はこの Just a Little Love と Planet Girl、 この辺はすごく好きなんですが、でもやっぱ最後につなぐっていう役割の方が大きいかもしれないですね。アルバムの中ではこの曲自体が魅力がないってことではないんですけど、割と一本でグーッといくもんですからね。今日はベイビーブルーの中から
Just a Little Love 紹介いたしました。で次回で最終曲になります。次回の方もぜひご覧ください。チャンネル登録といいねの方いただけると私としては励まされます。よろしくお願いします。それでは失礼します。